くだだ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 。アラブルスタボー。あれ、なんすか。なんだこれ。なんだこれ。あ、あれね。あれあれ。あ、あれか。あれっすねー。問題の現場に到着。近くの風力発電。オープンザ扉。なんで扉。ドアじゃねえの。やっぱりないっすねー、エレベーター。難易度設定改ざんでデータ壊れたんじゃねえの。いや、普通に別ワールドでもなったから、俺は悪くねえと思うぞ。まあ、バグならパッチ来るだろうし、次の大型アップデの時にでも再インスコで綺麗にしとこ。9月にバージョン 1.0 大型アップデートでレスキュー蛮族再開予定も無算したな。タイミングが悪いのはいつものこと。このレスキューも次からゼロスタートなんだろ。まあ、レスキューな気分なうちにレスキューしておくべ。大型アップで来る前に別ゲーに流れる可能性あるし。その熱しやすく冷めやすい性格どうにかしろ。将軍ゆえいた仕方なし。それで、今は何のレスキュー？漁船の病人を病院に搬送せよ。座席に病人をボディスラム。蛮族レスキューの遊戯。なな乗り心地最悪だなおい。マイコン実装前の船だから制御が旧式なんだよ。おかげでいろいろと欠陥が目立ってきている。病人ゲロまみれになってそう。気分悪くて救助呼んだら追い打ちされるよ救助者。毎度、休館一丁お届けです。報酬にミディアムウィンチ。アンロック前のパーツだからありがてえ。しかし、生かされることなく再スタートの危機。ああ。ファストトラベルで戻ってきたら。魚数領域だな。岩の中にいる。岩ってか、地面だが。地中を自在に歩き回る。地底怪獣か。どっちかっていうと、怒りの王子並みの自在さ。バイオライダー。どうすんのこれ。別の拠点にファストトラベルしたらいいだけだと思うが。せっかくだからもう少し見ておきたい。特に何かあるわけでもないから次行こうぜ。せやな。バリにバラゴン。ゴロザウルス。その、解説しないと通じないネタやめろ。次、大型センサーを海底に設置せよ。重たいからプリセットのヘリでは輸送できなかったやつか。ハンスリーなら余裕っすね。コネクター接続。ウィンチアップ、スロットルアップ。目的地上空に到達。視点をグリグリ動かして、慎重に位置を調整。用意よし。ディスコネクト。モジュール進行中。微妙に後ろに流れてんな。これ、外れたらどうなるんすか？潜水ポットで調整するしかないな。間もなく海底。無事設置。報酬はラージスクリューペラ。これまたアンロック前のパーツだな。いい感じだ。しかしこいつも無駄になるのか。いや、大型アップデでどこまで変わるかわからんから、無駄になると決まったわけじゃないぞ。でも、リスタートする気満々だろお前。悲しいな。次、タンカーの病人を搬送せよ。あいよ。複合ヘリ化したファンスリーがいい感じっすね。かなり有能。ただ、ファンスリーってローターの設置ミスってるんだよね。左右で同じ方向に回転している。ジャイロのおかげで安定しているから気づくのが遅れたが。やっぱジャイロってすげえな。ジャイロを叩えよ。ジャイロを叩えよ。ジャイロを叩えよ。ローターを再設置したら回転方向が変わって、制御用の回路も修正しないといかんか。別に飛んでるからいいかなって。リスタートした時にでも作り直すべ。次の世界から本気出す。次の世界で作る頃には忘れていると思うっすよ。 1000% 忘れている自信があるが、作り直した時点でミスまで引き継がれることもないだろうと思いたい。信じたい。でも信じられない。信用ないな。そしてまた随分と強引な着艦。車輪が見事にヘリパッドの外側に。まあ、これはこれでぴったりじゃねえの。だといいかな。患者さんは船内かな。思ったより元気そうだな。あれ、船傾いてないっすか。ファンスリーがずれているから。やばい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 。とりあえず患者はホイストのストレッチャーでいいや。緊急発進。急げ急げ。どんどん傾いて。どんどんずり落ちて。このままじゃ落ちるぞ。わかってる。よし、間に合った。車輪が引っかかってる。仕上げ交代して。はいよ。階段に引っかかってる。左左。ちょい左。もうちょい左に。終わったから。ちょい後ろ。もうちょい後ろ。はい、抜けた。うっし。
じゃあ、病院に向かってくれ。なるはやで。へいへいと。え、ちょっと待って。患者さんをホイストに繋いだままじゃ。大丈夫、ちゃんと固定されているから。高速モード。いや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 。たなびく患者さん。病人に対する仕打ちじゃねえっすよ。レスキュー番族に助けを求めたりするから。むしろこの状況からレスキューしてほしそう。そう思うなら助けてやりなさいな。なんてひどい。ウルトラハリケーン。報酬は両面プッシュボタン。このパーツってめったに使わないっすよね。前に自動ドアで使ったくらいかな。緊急出動要請。大陸で座礁した船舶を捜索、乗員を救助せよ。はいよ。緊急発進します。ご注意ください。ファンスリー、ゴー。すごい加速力だな。ブースター扱いで0か1の水力設定をしてあるからな。ヘリモードか、ブーストか。今回の現場は大陸。動画で扱うのは初めてか。実装はかなり前なんすけどね。結構な距離があるから、ブーストモードでも時間かかりそう。ブーストといっても、所詮はプロペラ機。ちなみに、大陸は捜索済み。線路をたどって地道に飛行しながら見つけ出したが、金がなくて拠点を用意できなかった。今回の出動のついでに、拠点を購入しておこう。まあ、無駄になるんだがな。ネガティブなこと言うなよ、アプデが楽しみって思っとけ。ポジティブに言い換えることができるものでも悪く言うのはお前の悪いってだ。クソ猫っすもんね。なんだてめえ。言わなくてもいいことまで言っちゃうパープリンだっているんだぞ。誰のことだ。あ、お前以外にそんなゴミいねえよカス。おらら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 。現場まで暇だからって喧嘩するなっすよ。暇さえあれば喧嘩してまったく。せっかくこんないい景色なんすから、楽しんだらどうすか。レスキューに向かってんのに景色を楽しめとか緊張感足りてねえんだよだけん。ちょっと、リアハッチからクソ猫捨ててくるっすね。平和が一番にゃん。本当にそう思うんだがな。言うだけ言ってからこびてきて、それを許すなんて調子に乗るだけっすよ。もう殺すしかない。狂犬病だにゃん。助けてにゃん。大陸にはいろいろな建物があるっぽいから、ミッションを作っても楽しいかもな。無視してんじゃねえよ。間もなく目的地周辺です。マーカーの近くに見える船がそうか？捜索するまでもなかったな。とりあえず接近して、要救助者がいるか確認しよう。流されていたら厄介だな。洋上ホイスト救助の準備が必要っすかね。とりあえず船を見てみよう。あっと、船員が船にいるっぽいな。じゃあ、リッチに着陸して乗り移らせるか。それが無難か。高度下げの。あ、ここ斜面になってるっすね。船にケツを向けて降りよう。ホイールブレーキ。ホイールブレーキ。これで、釣り落ちて船にぶつかってもダメージを減らせるな。一応微調整水の。慎重っすね。釣り落ちても船にぶつかって、機体が海ポチャしないようにしたい。あと、ダメージありにしたからビビってる。そういえばそんなこと言ってたな。うっし、それじゃあ要救助者を回収してっと。この船、結構作り込まれてるな。お前が雑なだけっていう。否定しない。おいっちょ。してるな。大丈夫だ、NPC は死なない設定だから。優しい世界。これは生き地獄って言うんだぞ。はいはい、ついてきてね。3人いるから、座席に連れて行くか。一人だったら、またストレッチャーだったのか。機内まで誘導するの面倒いじゃん。この程度のことまで面倒いとか言いなさんな。こいつ、食事が面倒とか言って眠って、一日一食の生活して3回くらい死んでんだよな。セルフ衰弱死。命大事に。命なんて安いもんだ。特に俺のはな。ともっちゃの命は無料です。ご自由にお取りください。殺人調査で通報しますね。残念、猫を罰する法律は存在しない。普通に保健所に通報で殺処分っすよ。さあさあ、要救助者を搬送しないとな。分が悪いと察して話をそらしたっすね。で、どこに送るのよ。漁村に送り返してやればいい。へえよ。この大陸には病院がないんすかね。今のところはな。アプデで病院システムとか大幅な変更が来るらしい。乗り物ではなく、人用の装備も増えるとか。手作業用のアイテムが増えるらしいな。消火器だか消火ホースだったり、修理装備だったり。フレアガンとかもあるっぽいな。ほえー。なんかこう、大幅な変更があるとわかると、変更が来るまで作る気がしなくなるのな。え、逆じゃね。いやさ、変更したら回収しなきゃならんこともあるから。現段階で完成させてもね。新要素の詳細が明らかになれば、事前準備ってこともできるんだろうけど。いかんせん、自作エンジンとなると乗り物の基礎に影響するレベルだからな。
ノーマルモードで対応してんのかも気になるよな。ジェットエンジンはノーマルで使えないままっすもんね。雑に数をこなすタイプとしては、配管は手間の方が大きくてな。配管スキーでもないからノーマルの方が楽。あと、バッテリー要素はいいんだけど、電気を全部のパーツに接続するのがクソめんどくさい。ブレーカーとかの要素を絡めたらしょうがないんじゃないっすか？マージされたオブジェクト単位でまとめてじゃダメなんかな？ブレーカーはそのスイッチ扱いで。素直に別ゲーやれば？いや、ウインチ要素ありでヘリと船のクラフトできるゲームってあるか？知らん。そもそもがレスキューヘリを作るところから、保管や支援機のクラフトに及んでるっすもんね。それがどうしてブイコール潜水艇のアザラシを作ったりするようになったのか。どうしてやろな。あ、そうだ、拠点を買っておかないと。マップマップ。あ、現在地が拠点みたいっすね。お金も足りるから買っておくか。ほんとこれアプデでゼロからリスタートすんの？アプデ内容による。クラフト系要素のアプデがメインで、キャリアーモードの変化がなければ継続ってことっすね。そんな感じで。とりあえず、再開し損ねたレスキュー蛮族は再び凍結で。悲しいな。今回はここまで。チャオチャオチャオー。これで取りためてた録画ファイルも供養できたな。せやね。もったいないお化け。